なんで来ねえんだこれ。苦情が？なんだろう。階段で行くか。あ、なるほどな。見せればあーんって、あ、なるほどな。そっかそっか。分かった分かった。ほら。あー。どうだろう。なんだよ、急いでんのにな。そうか。これ入れちゃいけないんだ。あ、なるほどな。そりゃそうだよな。そりゃそうだそうだそうだ。これ言わなきゃいけないのか。言えねば、あはんが聞こえるんだな。そりゃそうだよな。よかった。おお